やべ、トイレ来て。くそ。あった。あらあれあ、俺の顔って似てません？あれどこ置いたんだ俺は。じゃあバンバン、今から上で仕事するから、ハーネス取ってきて。オッケー？オッケー。持ってきました。はい。ありがとう。これでね、上に登って作業しますよって、これじゃないよこれじゃない。じゃない？ハーネス持ってきて。ガス出おらんやない。